あら、噂をすればあの子に何をしていたんですか？ごめんなさいね。初めから分かっていたら手を出したりしなかったもの。まさかあの子があなたのだまれ。鈍く光る鋭利な鱗、サンゴのような大きな角。昔絵本で見た人魚姫とは程遠いその姿を私は